ナポレオン・ボナパルトは18世紀末から19世紀初頭にかけて活躍したフランスの軍人、政治家、革命後、クーデターを起こしフランスの支配者となり、後に皇帝となります。彼は優れた戦略家として知られ、一連の軍事的遠征や戦争を指導しました。また、ナポレオン法典などの法制度を導入し、フランスの社会制度を改革。しかし、数々の戦争がヨーロッパに影響を与え、最終的に滅亡し、エルバ島へ追放されました。その後の100日殿下を経て再度追放され、サンエルラ島で亡くなりました。ナポレオンは歴史的に重要な人物であり、彼の行動は世界の政治と社会に大きな影響を及ぼしました。